大丈夫、無駄なエネルギーは使わない。まだ自分は変わらないって言ってたのに、仕事を始めてからすっかり変わりましたよね。言葉も全部。やっぱり言いにくいけどかっこいいです。その輝きが本物の証。三井住友ビザプライムゴールドカード。世界一の時間へ。プラウド。野村不動産。新さん。はい、今日は契約内容の確認に伺いました。いいですか。そうです。グッドモットサービスからお嬢様へご結婚のお祝いです。契約内容確認活動。日清ソーシャルパートナーが訪問させていただきます。ずっと支える今これではプレゼント。電話を待ってたのミーターはすでに7区5キロを過ぎています。それでは7区のコースをご紹介します。7区は 21.3 キロ、最も気温差が激しいと言われる区間です。山おろしの寒風が吹く小田原中継所でたすきを受け、ランナーたちが目指すのは海沿いの平塚中継所。到着する頃は気も高い10時台。健康時代ですが、ぐんぐん上昇する体感温度との戦いが鍵を握ります。終盤へいい流れを作りたい7区は 21.3 キロで争われます。では先ほど中継が終わった小田原、その順位を整理してお伝えしますと、